ところにやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー初見攻略ですね。また30回。もう30回は勘弁してください。短く行こうよ。まあ、とりあえず頑張ります。いいエンチャ入ってるんじゃない？まあ、追い打ちを入れていきましょう。まあまあ、ちょっと、ここだけ我慢して、輝き入れるっていうのも、よかったかな。まあいいや。追い打ちで、火力を上げていきましょう。うん。この初期装備が、いいエンチャついてるっていうのはいいよね。縛りプレイがしやすい。うん。特に問題ないかな。おそらく。終わり？問題ない。一回余裕ですね。んで、二回に行きましょう。今回も30分以上かかるんでしょ、どうせ。ちょっとやだな。おー、種だ。汚染された種で行きます。いいね。この冬のエリアは、汚染された種との相性が結構いいと思う。OK! もうやめろ。よし。取ってきまーす。うん。結構矢あるよ、ほんとに。1回2回でこう簡単に入手できるってなると、ありがたいね。にゃっ。OK。ここはもう種で倒しましょう。うん、便利、種便利。まあいいかな。おお、ここか。次行きましょう。おいおいおい、取って硬直はやめてくれ。他出てこないよね。大丈夫ね。よし。いいんじゃない？はいはいはい。で、TNT を投げ込んで。いや、全然あさっての方向行ったな。おお、矢が出る。いいね。危ない。ちょっと待って。ここで行きたい。よし、OK。で、種を使おうかな。しゃあ、よし。まあ、特に問題ないですね。3回クリア。ここはいらんかな。うん。次。ええんちゃええんちゃ。パワーアップさせてけ。せっかくなんだから。強いね、やっぱ。よっしゃ、あぶねえ。どこ？ここは結構敵多いね。でもまあまあ大したことはない。大丈夫だな。よし、いいね。追い打ち強いね、やっぱね。めちゃくちゃいいダメージ出る。素晴らしい。これ追い打ちはこれ絶対いいわ。輝きもね、回復できていいかなと思ったけども、いやいや、追い打ちでゴリ押しした方が、断然早い。ほんと、できればね、30分以内でクリアしたいのよ。これも特に良くないかな。まあまあ、ガントレットが何になるかっていうのは気になるけどね。いきまーす。あ、防具に、防護もついてたね。防護ついてた。耐久性能も、今回は、あ、おお、素晴らしい。OK。嫌なやつ。OK。嫌なやつら。はい。え、お、あー、まだか。はいはい。おお、勝ってーな。危なっ。
よし。OK。雪ゾンビは、種一発、ワンパンで倒せますね。ここら辺でも大丈夫。いやいいかな。俺、なんかね、あんまり好きじゃないのよ、これ。あんまり好きじゃない。ちょっと森の矢筒を持っていこう。で、最初から向こうに行っときましょう。まあ、敵がね、ちょっとワンサが出てきて、やりにくくなるかもしれないけども、高速でクリアしたいんで。ナイス！よし。いけ！まあ、オッケーオッケー。自分も食らわないようにね。いいね。終わり？おー、矢がほんと出る、今回。矢がほ、おっしょっしょっし、どれにするか。ボンクラブ。うん、ここはボンクラブ。です。いいね。おー、今回、エンちゃんに結構恵まれてる。で、次、商人ね。蜂でしょ。で、ガーストでしょ。ちょっと全部入れちゃったけども大丈夫？強い防具が出てきてくれたら、その時になんか入れたいけど。よし。いいね。こっちに当てたい。オッケー。いいね。めちゃくちゃいいよ。ちょっと防具は欲しいな。うん、ボスに行くにあたってちょっと防具は新しいのをつけておきたい。そうね、俺は火力重視でいきます。ヌストで、おしこうでしょう。おお、大当たりだった。まだエンチャは入れれないけどね。で、ここの次がボスとなると、クールダウンの方だな。うん、クールダウンにしましょう。オッケーオッケー。浮き玉でね、耐久力を増やすか、クールダウンで火力を上げるかって思ったけども、まあ間違いないかな。俺は火力の方が好きなので、こっちで行きます。うん、あんま自信がないなっていう人は雪玉で安定するかもしれないね。こっちかい。ちょっと上がるな。 OK。 で、蜂も発動してくれる。あれ、どこ。ああ、終わり。いい感じです。さあ、それでは、ボスは、何が出るでしょうか。気になるところ。ちょっと待って、これ、防具最後まで着ていくでしょ。なら、タンブルミーだな。おそらくこの防具を、ラストまで着ていくと思う。で、ここ待って、ノビじゃない。ノビでしょ。だよね。よかった。この装備でよかったわ。あっ、な、よし、 OK。 いい感じ。うん、当たんね。次で終わり。よし、おー、そう、はい。まあ、おーい。いや、エンチャは、こっちの方がいいわ。うん。これ持っていけ。うん、エンチャはこっちの方がいい。けども、あ、ミスったな。そうね。違うやつをユニークしていってもいいね。うん。龍馬王のあったでしょ、手前に。ボーンクラブと選べるところがね。あそこで、龍馬王の持っていっても、良さそうだよね。
で、ワールウィンドかなんかになれば、結構強くない？よし。わあ！すごかったな。なんかダメージが。え、次。おお、これはもうドラ間違いない。いや、森のやつちょっと交換だったかな。まあいいでしょう。ドラはねもう唯一無二なんで絶対いるのよね。おーい、おっしゃい、えぐいな敵の感じが。いやでも全然余裕だけどね。いやこの装備はもうめちゃくちゃいいよ。むちゃくちゃいい。はいはいはい。おお、装備がいいね今回。うん、装備が素晴らしい。よし、もう今日といえば今シーズンある程度取っていければ全然クリアできるよ。もう大きなミスをしない限りで、まあ、問題は最後の方のステージがどんな感じか。やばーい。いや大丈夫、このためのオッケー。地雷さで、タンブルビーも役に立つ。あれ消えた。ナイス。でこっちでおしまいか。よし、上にいるっしょ。えっ、うそ、あそこか。あ、無理だったー。違う、もう一体いたし。はい、クリア。んで、おお、釣り竿まである。あー、ダイナモはついてないか。 OK、 そのまま行きまーす。で、ここ最初に取りに行きます。まず取りに行こう。ちょっと待って、まずお前は倒しとこう。変にね、下に来られても困るんで。事故落ちないようにね。おーい、こいつら危ない危ない危ない。まあ、無理しないようにね。ちょっと待って、よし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 。変なとこで止まられるよりもよかった。おーいよし、行きまーす。よし、よし。オッケー。うわ、あっち側多いな。あっち側多いね。おお、多いな。結構な数だぞ。まあまあ、ここで倒せばいいけど。突貫します。終わり。はい。あー、でまたさらにボ、おー、いいね。変えよう。いやほんと装備がいいよ今回。装備むちゃくちゃいい。今シーズン楽だな。追い打ちで無難に行こう。追い打ちで無難に。で、鋭利で火力も上げて。ちょっと待って、入れすぎか。いいか、いきましょう。もう武器ほぼフルエンチャです。うんうん。いやさすがにもう敵なしだねこの武器だったら。よし、まあ、クリティカルだったらワンパンで高 HP も倒せるかもしんないけども、こっちで無難にね、行きましょうや。
おい、よし、おしまい。余裕すぎ。もうこんな余裕にしなくていいからさ、早くクリアできるようにしてほしいな。はい、いりません。次、おお、久しぶり、久しぶり出たね。ここ一時期ここ結構出る時があったんだけども、久しぶりに、おーい、よっしゃ、いいんじゃない。あぶね、一応 HP が低めなので注意していかないとね。よし、終わりかこれで。いや余裕だったな。ベノグレか、バジネスト入れたっけ。うん、もう森の矢筒もそんなに強くないので、ちょっと変えていきましょう。いった、無理した、ちょっと無理しちゃったかもしれない。負けとけ。オッケー、もう先に開けとこ。ちょっと待て、嫌なやついる、あいつ。よし、オッケー。ちょっと無理な戦いになったか、でも大丈夫。こっちにもいるんかい。よし、ジオマンサー撃ってほしい。終わりでしょう。17回クリア。おお、発光イカ珍しい。まあいらないけどね。弓がなんかね、好みのやつがないな。弓が好みのやつが来ない。パワー、まあまあまあスパイダーだな。うん、オッケー。でサプライズギフトも入れよう。サプライズギフト2でいいから、あるとだいぶお得だもんね。あー、臆病とも悩むけども、サプライズギフトです。あぶねえ、いいんじゃない。あぶな、エンチャンター出る。早めに倒しとかないとね、あれは面倒くさくなりそう。よし、オッケー。よし、本当に矢がいっぱい出る今回。すごいラッキー。いけ。真ん中に置かない方がいいか。意外と真ん中出ない。終わり。全然ね、難しくないの、余裕。あー、どっちかにしていいね。あ、オーバーチャージ、面白っ。こっちにします。あ、でも入れれないな。うん、入れれないや。まあいいや。何が出る、何が来るか。2体、どっちだ。あ、ちょっとミスったな。よし、バッカ。よし、オッケー。行きましょう。いいね、いいよ、蜂がすっげえいい。危な、次ドラを入れてガッカリしていきたい。いいんじゃない、次で倒す。ちょっと待って、あ、そこゾンビいる。終わり、20回クリアです。いいかな、
また面倒くさい場所が長いのよ、ここ。あ、いいね、やっぱ火力が強い、火力高い。一発こんなダメージ与えるか、さすがやね、さすがの破壊力、力の弓。うん、ここら辺の雑魚的だったらもう全部ワンパンだね、間違いなく。強っ。まあまあ矢の消費が結構激しいんでね、そこは注意しないといけません。先行こう。敵も少ないな、敵も全然いない。はい、あ、ミスった。お、なんかダメージ結構食らうね。あーと耐久力が足りなくなってきてる。よし、 OK、 21回クリア。最初もうちょっととどまってザフを倒した方が良さそうね。あー、なるほど、まあまあまあこれだろうな。地雷やめて、いきます。22回、はいはいはい。もう防具のパワーは全然足りてるんだけど、でもちょっと入れなくなってきてるね。わお、終わり。いや、まだいる、結構出るな。あ、結構出るわ。よし、ちょっと待って、演者入れときましょう。オーバーチャージの方にしとこうかね。そうしましょう。よっしゃ、ここは草刈りすれば HP 回復するんで、ダメージは気にせずいこう。いくぞー。特に強いやつはいないかな。先にいる。おお、いっけ。うん、いや、こいつらの群れの中で使った方がお得だったか。まあいいでしょう。終わりー。いや、まだ1回、ああ終わりだ。22回終了。長い長い、まだ結構あるじゃん。長いよ、これはいらんね。お、いや違う、いきまーす。これは最後は武器を上げる感じか。あっぶな、これ8出しとったからいいね。 OK、 8を出しといた方がこれがぶな。ナイスナイス、素晴らしい。ここ8があってよかった。もうこれでワンパンで倒せないんで、よかったー。第23回クリアー。まあタンブルビーでもいいのか。なんかね、最後の方に雷の杖とか出そうな気がする。今んとこないでしょ。それならばここでテンペスト取って虚無を持っといた方がいいんだよな。いいか、わかんないしね、読みが外れても嫌だし。よし、瓦礫が落ちてきたらその場に止まるね。これがダメージを受けないコツなのでね、いきましょう。てかさっき愛のメダル使わんかったね、使う必要すらなかった。ここはさすがに使うでしょう。おい、固まるな。タンブルビー、
ダブルビじゃない、蜂。よし、まだまだ鬱陶しいね。危なっ。え、少なくない？え、おーおお、まあ早っ早っ、ダッシュ力ある、びっくりした。あ、エンチャンターの群れでおしまい。これなんか最後微妙な感じで終わったね。あー、ガントレね。いや、いいですね、ここはいりません。んで、持ってここに来ました。オーバーチャージもう最後まで入れようかね。多分一発3万ぐらいのダメージは出るんじゃない。4万3000。おーおお、いいね、素晴らしい。4万3000って言ったらもう、すごいよ。あー、タンブルビーに任せよう。タンブルビーじゃない、蜂に。お、矢が出てくる、ありがたい。このエリアにしか出ない。あ、多いわ敵が。ここ敵多い。よし、いいんじゃない。まだ出るか、まだ出る。よし、もう出ないでしょ、さすがに。さすがにもう終わりでしょう。よし、25回。ここは敵が多い。あ、やっぱり来たか、雷の杖。まあ一応取っとく。うん、一発ぐらい使えるかもよ。無駄に終わりそうな気もするけど。え、26、27、28で商人だから3回か。まあ2発分ぐらいはたまるかな。どうだろう。あ、ナイス、素晴らしいね。いいよ、いい、いいやつが仲間になってくれたよ。おお、もう使える、いい感じじゃん。これ3発はいけるね、余裕で。最後の最後に虚無の武器があれば変えよう。なんかワンパンとかできそうな気がする。わお、で矢が出てきてくれた、ありがてえ。よし、いけ、あ、ミスった、間違えた、コミナリ使っちゃった、完全にミスったわ。任せていい、バカギリギリでやられてるよ。パクってなってた。よし、なんか虚無武器がこの次ぐらいで出てくれれば。おー、取らないのももったいないけど、でもまあ、うん、雷の杖にかけてみます。何かいいのが出るはず。よし、おー、オーバーチャージいいね。いいよいいよ。あ、おお、なんかダメージ受けるなってお前がいたんだよ。ちょっと待って待って、結構来るな。危ねえ、あいつ。ちょい、待て。うわ、危ねえ。危ねえ。思いっきり食らったけど。よしよし、これでワンパンで倒せる。
よかったー、サプライズギフト入れてよかったー。はい、お前はこれだ。終わり。よし、27回おしまい。次商人か、どうしよう。まあいいか、これでいくえ。一応オーバーチャージでだいぶダメージも与えれるし、あーこうだろね、弓に入れるっていうのもまあまあ面白いかもしんないけどね、当たらなかったらあんまり意味がないんで無難に武器でいきます。何が来る、 OK、 ここはもう砲台でいいでしょ。ああこれあれだ、長弾を多めに入れて確実に倒していくと良さそう。あんまり長弾しねえな、あするにはするか。おお、あぶね、落ちたかと思った。これフルオーバーチャージした時の長弾が入ると強いよね。ミスった、ボタンミスるな。あボタンミスる、雷の杖使っちゃう。どうだ、あ、矢は取らなくていいです。虚無ない。あ、あったあった、いけるいけるかちょっとわかんないぞ。影の断片が今回なかったんで。まあまあまあ、いけるっしょ、いけるっしょ。いけ。もう、ドラの虚無の、雷の杖で、もうこれワンパンコースだもん。絶対1体できて、1体バカ野郎、バカ野郎、もうやめてくれよ。あぶね、嘘、ちょっと待って、あ、え、ちょっと待って、ちょ待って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 、雷の杖で、そうね、確実にやろう。 OK、 倒した倒した、いいさいいさ。あ、いや、イリュージョンの先だったか。 OK、いいね。そこだ、おっしゃー、わかった。ドラ使ったら本物がわかるんだよね。いやー、これ雷の杖失敗です、大失敗。まあクリアできたんでよかったですね。では報酬を見て終わります。なんかね、ボス一体だけかと思ったけど違ったね。マルチロールマルチロール、いやーダメだ、報酬良くない。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。